皆さんこんにちは、ヒーロー社長です。今回なんですけども、ちょっと今相方が振り込みに行ってるんで、ちょっとね、その間に相方の服をね、墨汁で洗濯してやろうかなと、思いついちゃいまして、チャンスが訪れたんでやっていきたいと思います。マジであいつバカなんで、俺をね、この家に一人にするなんて。早速ね、やっていきたいと思います。まずね、洗濯機の中身から、見ていきたいと思います。中身入ってなかったらなんかそこら辺のものかき集めて、僕自ぶっかけていきたいと思います。ということでね、早速洗濯機の中身の方見ていきましょう。はい、ということで、早速洗濯機の中身見てみる。洗濯機古いな、おい。ということで、いい感じの白い服が入ってますね。これをね、真っ黒コロスケにこの墨汁でやっていきたいと思います。もう帰ってきちゃうんでね、先にもう洗濯機回していきましょう。いけ、墨汁。なんか映えてない。今時100均で墨汁ってんだね。なくなりました。はい。こんな感じでマジで墨汁です。はい。ということでね。なかなか帰ってきたら、あ、洗濯機回しといたよーっつって、優しいと思わせつつ、実は真っ黒クロスケになってるよっていう。ワンチャン、ちょっと彼ね、頭悪いんで、ただただ黒かった服だと勘違いして何も気づかない可能性もあるけど、待っていきましょう。あ、相方から LINE ありました。まだコンビニ、もう着くそうなんで、カメラこのまま回していきたいと思います。仕上がってんな、まったく。ロリー。洗濯機溜まってたから回しといたで。ありがとう。なんでカメラも回ってるの？洗濯機だけじゃなくて。えなんか、ちょっとは、常に回した方がいいかなと思って。ああ、日常も撮る感じか。振り込み終わった。終わりました。はい。洗濯機取ってあるからさ。はい。洗濯終わったな。えあれいや、マジ、どうい、どうし、これはないわ。嘘でしょ。これ会社に着ていくやつ、これ。どれこれ。どうしたの？どうしたの？これ白シャツだったんだけど。仮面だから見えんけど、白いじゃん。いや、白くねえよ。黒いよ。どういうこと？いや、もう、本当に。おしゃれやん。そう、まだらぶの、いや、おしゃれとかじゃないんだわ。これ会社に着ていくやつなんだわ。もうやめてよ、もう、本当に。俺はあかんて。なんか喜んでない。喜んでないわ。誰がド M か、ほんまに。喜んでない。喜んでないわ。いや、なんでこうなったの？何これ？墨汁ドッキリです。いや、ドッキリとかじゃなくてやってんだわ。ドッキリじゃないんだわ。ドッキリです。いや、ドッキリじゃなくてやってんだわ。はい。ドッキリっていうのは嘘でしたみたいな感じやん。これ、もう本当に。はい。というわけで、今回の動画は、相方の洗濯物に墨汁入れてみたドッキリでした。いや、これ1着とかだって俺これ会社に着ていかず2着2着洗ってたんだけどさ、もうどうするんこれ。もう俺買ってね、新しいシャツ。社長、じゃあ、アルファード買ってね。それは700万。すいませんそれは700万落書きしたやん。もう全然これぐらい僕自分で買うんで大丈夫です。落書きしたやん。自分で研磨代払ってくれてもいい。いや、自分で買うんで大丈夫です。ね、フロント自分で買うんで大丈夫です。ね、自分で買うんで大丈夫です。すいません。いいよ、全然買ったいや、これは僕自分で買うんで大丈夫です。アルファード買って。すいません、大丈夫です。大丈大丈夫です。夫？いいの？はい、大丈夫ですよ。ありがとうございます。なんかさ、あと、一つだけ言ってるけど、はい喧嘩売られて間違えない方がいいで。すいません。ね。全部潰してあるから。怖っ。全部潰してあるから。めっちゃ怖いやん、ちょっと。社長怖いってそれは。さすがに俺車回しとるけんさ。ラブでした、車。車ラブ。ラブでした。ちょっと700万や700万ですからね。な。はい。
すいませんいくらよ、買ったるよ。あ、それからこれ1着1980円。全然買ってるわ。全然買ってるわ。はい、すいません。車だけ頼むね。いや、車はちょっと、自分がやってんや。700万、自分が責任持てる範囲でドッキリやりや。すいません。はい。頑張ります。700万ちょっと体で払うんで勘弁してください。わかった。この動画が、いいと思った方、チャンネル登録、高評価お願いいたします。その方がかわいそうと思った方も応援の方よろしくお願いいたします。クリス実際ちょっと喜んでるでしょ。いや、喜んでないって。美味しいと思ってるでしょ。これみんなこれド M だと思っちゃうでしょ、視聴者が。やめて。でもド M だよね。ド M じゃないの。えド M じゃないの？ド M じゃない。ちょっと M かな。明らか M でしょ。だっていつもゲームとかしてても怒られてる時に一番嬉しそうにしてる。分かっとんよ。分かっとん。なんか水かけられた時もなんかちょっと嬉しそうだったし。いや、それはしんどかった。死ぬかと思った、あれは。ゴホゴホってなったし、鼻めっちゃずっと痛かったし、鼻。まあね、もう鼻痛すぎてもう全然喋れなかった。そう、リアクション取ろうかと思ったけど無理だったもんだって、あれ。じゃあ最後、約束で。はい。約束